風式の庭を作る。見てくれた人が評価するんだって、どうかなと。こんにちは、今回はね、和風式の庭を作るというものをお送りしたいと思っております。大きな木がありますから、その木を生かしながらその中に溶け込むような和風の雰囲気を出したいと思っております。ちょっと現場を今回ここの場所に施工はしていきたいと思っております。奥は昔の納屋がありまして、あちらの方は借景という形で表現していきたいなと思ったんですけども、前もやはりちょっと日本庭園がここに成立してあったらしいんですよ。まあ逆に楽しみで、整地した時にどんだけ石が出てくる、その石をふんだんに使っていこうかなとは思ってます。でこれから池とあと流れ作るために作業したいと思います。これから縁石で並べていきます。これは犬走り、まあ、日本家屋においては庭とのつなぎする形でやると、家自体も引き締まって見えるし、池の底の防水シートを張るために、これは クッション、防水シートをその直にやるよりは石とかなんかで穴が開いちゃうんで、だからこれで下に引いてその上に防水シートを引きます。これでもうとりあえず仮設にモルタルを打っちゃいます。コンクリート防水モルタルを使って打ちますから、
これでこれからちょっと竹口を設けて大きな石を配置しているつもりです。点在して結構あるんですよ。だからこの庭の中にあったやつを利用していこうかなと思います。あ、こんな感じなの。オッケーです。はい。山肌から湧き出たやつがこう伝わってくるようなイメージでちょっと置いたんですよね。だから今はちょっと石だけがパンって目立っちゃいますけど、お楽しみです。これは。これからその石同士をこう結びつけるっていうか、池とそれから流れとそれから竹口の形を作っていきます。はい、ちょっと島を作ろうかなと思って。だからここはもう水の流れがこう、まあ、イメージ的にこうやって流れるんで、実際に水をやった時にはまた調整していかないといけないんだけど、だから流した時点で想像して違った形で流れちゃう場合もあるんだし、それがまた偶然性でプラスに回る時もあるし、造園の場合そこがまた面白い。今度はこう流れてここの島にぶつかって堆積した砂とかああいうのがこの辺にたまるんだよね。そのイメージで砂浜的な水が流れてきて、その曲がったところに砂が寄せ集まって砂浜みたいな、だそういうのを砂浜。これは伊勢ゴロタってやつです。これをちょっと貼り付けていこうかな。自然の流れはどうなってるかって川とかって、ここにおいては護岸を積んだような感じのイメージでいい。だからこの石自体が選んできた石じゃないから、これほとんどここに庭にあったやつだから、出所を置いたら
ちょっと石一個一個の形がこう出るかなと。だから上流に関しては石なんて粗い状態、山石で、でだんだん現れて石も丸くなるというような使い方でこう来てんだよね。向こうにも水が落ちて循環ポンプであちらの竹口の回すつ方法です。で次はですね、ここでこの径をちょっと抑えようかなということで、このぐらいの塀を、そうしますとこの径が強調できるから、こっちはもうバックとしてこの塀越しの借景としてもう使えるから。これから河原塀にしていきたいと思います。これ京河原ですね。河原塀専門の河原になってます。次はですね、竹垣を作っていきたいと思います。光悦垣、まあ、形としては牛がこう伏せたような感じのイメージで作られたというあれがあるんですけど、骨組みが鉄筋使って塩ビも骨組みとして使います。曲げやすくて強度的に長くするっていう形で、これ裏竹、一応これを使います。耐久性っていう形から考えてみたらこれでいいかなと。が一番いいよ。これね、寸法でピシッピシッってやっていくと微妙に、だいたい自分のこれがだいたい15、これが20センチ、だいたいそういうこの感覚で、まあ2製品使ってもなんか崩していっちゃう、そういう感覚で作ったものは造園というのは面白いかなと。これが井戸橋の最終的な仕上げ、まあ多子線型のやつで固く固まって、それで歩きやすい位置で水は浸透、そのまま浸透する素材なんで、まあそれは昔のたたきと同じような感じでちょっと使いたいなと思って。
あのね、柄的にちょっと千鳥って、ナチグロ柄に歩いているとだんだん表面が削れてくる。まあちょっとそのうち馴染んでくるかなと。でこれから一応全体的な色合いを見ながらこうちょっとの仕上げ、日本庭園の方は完成度を高くしていきたいと思っています。あ、これ水を滝からの陰火で落として、あ、溢れたやつを向こうの池の方に増設。向こうが入り口になるんで、こっちからアプローチ入ってきた時点で、ここでまずパッと池を見せて、この漁協を通してこの世界を。あ、これも昔の一薄、それも出てきて三つ出てきたんで、これは井戸です。この建物の裏に井戸がありまして、それをポンプアップしてずらーっと持ってきて、いろいろちょっとここで灌水、それから池に保水するための水です。じゃあこれからちょっと苔をの準備をやっていきます。はい、で早速苔を植えたいと思います。まあ専門の大野さん、はい、山野草と苔の方を研究している大野義弘と申します。よろしくお願いいたします。もう本も相当出してるんですから、基本はもう大野さん植えていきたい。はい、四季を通して花が咲くようなお庭にしたいな。今そちらに固めているのが3月から4月に咲く花が入っています。細葉沖縄苔っていう、なるべくですね隙間を開けないように植えるのがコツですね。苔って根っこ持たない植物なんですね。茶色い部分は仮の根と書いて花根って読むんですけど、土とか石にくっつく部分なんですね。でこの部分を、まあ、この今赤玉土が入ってるんですけど、そこに、なるべくくっつくようにちゃんとですね押さえてあげるのがコツですね。これは尻尾苔っていう種類で、ちょっと日陰を好んで、背丈が高い種類なんですね。ここ、梅の木の下になるのでちょっと日陰なので、この種類を選んでいます。これハイゴケっていう種類です。ちょっと乾燥が好きな苔なので、行ったら少し離れてくるのでハイゴケにしています。
まあ、水をあげることが一番の手でですね、湿った状態をですね保つ方が苔がより長持ちしてきて、見られます。いや、いいね、すごい。これ水が好きな種類の小壺苔という苔なんですけども、ね、そこが滝ということで、まあ、湿度が高いということでこの辺りに植えようかなと思っています。より自然に見せるためにこうやって今周りを削って植えてあるんですね。わざと、縁をギザギザにしてるんですね。天然からの苔はですね、庭に植えようとしても馴染まないんですね、なかなか。なので栽培した苔を買ってですね、植えるのが一番だと思います。まあ、できるだけ植えるときはですね、下に水はけをちょっと良くするために深玉土を引いて、その上に植えた方が長持ちします。全然違います。今回。ここに関しての経緯の中に高級なドレスを着させてくれたっつう、ブランド的に非常にいい使ってる生地は一緒だ、あれだ。で、シャーッ、あれですね、シャー的にダーッ。お客様ですと水量がとか蛇口が調節しにくいので、はいはい、もう一番柔らかいシャワーで、柔らかいシャワーで、はい、セットしてあげれば一番、はい、分かりました。苔の方はこれで一応終わりました。石が引き立つね、やはり苔は魅力的にいいですよね。本当にありがとうございました。こちらこそありがとうございます。最終的な仕上げで化粧処理を4種類一気に流して終わりです。場所によってちょっと石の色、それから大きさ、種類を変えてますから、まあ、苔を植えた時はね、なんか衣服を着させるような感じで、そこの上に最終的にその砂利をアクセントやると、お互いに総合効果が出ると思います。滝が流れる落ちるところには大粒のやつを、大磯砂利っていうやつですね、ごく一般的な砂利っぽいような感じ。池の中は五色砂利という白と黒と赤っぽい色が、ちょっと水面が10銭か15銭ぐらいなんで、池底がそれも 色合い的に表現したいなと。水が枯れても枯れ山水的な表現できる景かなということで、それとあとナチグロ、池の中にもナチグロを使って石の影っぽく石の大きさを強調するっつうか。それからもう一つ、苔をもっと強調するために白川砂利という真っ白い品のいい砂利で苔以外の空間を表現するために、これで完成です。あとは水を流します。こうじゃ水、スイッチ入れてください。はい。うん、水の音もいい感じだ。水が落ちるとこ、水が溜まったりする感じで、そこでちょっと吐くとか、アウンダンさんというところ、またせせらぎの音が。
弦に合ったものが7割、その材料に合わせた形、まとまったかなと。私の場合構想っていうのはある程度の大まかな構想をやりますけど、で一緒にね若いスタッフと仕事やって偶然にも面白い形になる可能性も結構あって、スタッフの力っていうのも非常に借りてますから、みんなの集合でこういうなったわけですから、絵的に部分的にとってもすごく一つずつが絵になっていくんです。であと思う、流木を最初から流木入れるっていうことは日本庭園の場合ないんですけど、だけど今回あえて流木を一緒に石と同じような感覚で使えたっていうのがまた面白い部分かもわかります。いやこれは何点つうか、見てくれた人が評価するんであって、自分ではあんまり 点数的にどうかなと、これでやっと完成で、この現場は終わりです。日本庭園の作りはこれで終了いたします。本当にありがとうございました。